マイくんこんな声だっけ。みんなおはよう、 M だよ、ムイくんだよ。今日はムイくんに声を真似してもらいたいの。いろんな声真似だよ、声真似チャレンジ頑張ろう。よし、じゃあまずは手始めに M の声真似からいこうか。出るかな。ねんねんころりこんころり、息も忘れてこんころり、鬼が来ようとこんころり、腹の中でもこんころり。楽しそうだね。幸せな夢を見始めたな。深い眠りだ。もう目覚めることはできないよ。このセリフからいこうか。3、はい。ねんねんころり、ねんねんころり、こんころり、こんころり。そうだね、声で言うと喉の奥に丸を作る感じで、 あーからこのあーからあー、そう、こんころり、なんかあくびしてる時、そう、あー、この感じ、この感じで言うんだよ。そう、コンコロリ、コンコロリ、楽しそうだね、楽しそうだね。口の喉の奥に丸作って楽しそうだね。オカマちゃんだよ、オカマちゃんを意識して、お眠り、お眠りいいね、むいくん。じゃあ次ね、すさまるわかるかな。矢幅とすさまる の手まりをポンポン叩くやつね。すさまるの知ってるセリフあるでしょ、もう一個言ってみて。の、ヤハバの言う通りじゃ。お、ヤハバの言う通りじゃ。今度は声をちょっと潰して高めに、潰しつつ高めに行くよ。ヤハバの言う通りじゃ、ヤハバの言う、いいんじゃない、いいんじゃない、近いと思うよ。どうやって殺そうかな、どうやって殺、どうでもその勢いだよ。どうやって殺そうかな、だってドフォーってなったね。そうだけど、あの声のね、幅をちょっと波を作ると声優さんっぽくなるからね。どうやって殺そうかな、どいいよ、でもその感じで言ってくら、どうやって殺そうかの。いいんじゃない、もいくん。もいくん近いと思うよ。それ、スノー、もいくんスノー、もいくんスノー笑い、もいくんスノー笑い方だったよね、今。すさまるの笑い方。